まもなく22番乗り場に6時51分発みずほ601号博多行きが参ります。自由席は1号車、2号車、3号車です。この列車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。この列車は8両編成でホームの中ほどに停まります。この列車は途中、広島、小倉に停まります。ご乗車の際は列車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。小さなお子様は手をつないでご乗車ください。先日の大雨の影響により、博多から鹿児島中央が運転を取りやめさせていただいております。みずほ601号、本日は博多行きとして運転します。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけしております。お詫び申し上げます。岡山です。岡山です。ご乗車ありがとうございました。この列車は6時51分発みずほ601号博多行きです。ご乗車の際は列車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。次の停車駅は広島です。22番乗り場みずほ601号博多行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りの方は黄色い点字ブロックまでお下がりください。4号車、5号車の電気も合わせてご利用ください。空いているドアからご乗車ください。4号車、5号車の電気もご利用ください。